どんぐらっしゃー、あやっしゃー、ライバルです。今日福岡の頃の知り合いと、なんかめちゃくちゃ仲良かったやつと、まあ、飯食ってて、知らない人もいるかもしれないんで、ちょっと改めて説明しておくと、まあ、僕福岡で20年間ね、過ごして、唐の精神を学び、京都で3年間ほど過ごし、生の精神を学び、今進化するために東京に来て生活してるんですけど、ということで、初戦の相手の韓国代表さんよろしくお願いします。韓国代表 VS、日本を代表するポケモントレーナーライバルリの対決よろしくお願いします。まあ、結構、まあ、じゃあボルト、まあ相手電気向こういないからボルトからでいっか。ボルトから行って、てかミミッキとかガルドがうざいから、半ばで、まあラストギャラで待って終わりみたいな、まあこれで行こうと思います。で、まぁ、ちょっと結構ね、結構、まぁ、お酒を飲んでて、まぁ、ちょっとなんか多分、ロレツ回ってないと思うんですけど、ちょっとニセトロ止まったし、死ねえよ、マジで。ふざけんなよ、ゴミ機体掴ませやがってよ、俺にニセトロかわしたやつ。ケイティって言うんですけど、もういないんですけどね、もうケイティっていう人。逃亡しちゃったんですけど、いろいろあってね、会社、継続できなくなってね。で、ボルトロス投げて、あ、ちょっと今の、いや、ちょ、感謝してます。ちょ、マジで、万が一、ちょっと名誉欠損で訴えられるとまずいんで、ちょっと訂正しとくと、まあ、ニセトロってなんか普通2年ぐらいで壊れるんですけど、いや、僕のニセトロなんか5、6年ぐらいね、すごい長い間使えてるんで、まあ、そういう寿命の長いニセトロキャプチャーを、まあ、僕に提供してくれた、はい、ケイティさんには感謝してます。で、まあ、結構、僕あんまりなんかその、最近お酒飲まないんですけど、泣きは結構飲んで、ちょっと、本当はね、もうこのまま寝ようかなと思ったんですけど、帰ってきて。まあ、ただ今日中にポケモン対戦動画をね、一本撮っときたかったので、いや、5月22日の深夜1時ぐらいに、今撮影してるんですけど、身代わり。あ、呪い型か。呪い型。まあまあ、オッケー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 。ちょっと待て待て。ゲップ出そうになった。まあ、これは、まあ、呪い型ってわかってるんですけど、まあ、とりあえずステロはま、記録なんで、一回ステルソロックを巻いて、呪い呪い。オッケーオッケー。メンヘラメンヘラメンヘラ。で、まあ、言われたのが、なんか、福岡県って結構方言が激しいんですよね。福岡県っていうかまあ、博多の方言みたいなのは、まあ聞いたこととか、耳にしたこととか、目にしたことはあると思うんですけど、なんか、言われたのが、直樹お前、方言でんごとなっちょっけんね、みたいな、言われて、ちょっと待って、今の喋り方が正しかったのかどうかわかんない。まあそもそも僕、福岡県出身で、まあ、福岡ってなんか、なんとかばいとか、そういう言葉よく使うんですけど、まあ僕、もうね、聞いてる側としては、まあ、相手が言ってることの意味は理解できるんですけど、まあ、僕はほとんど使わないんですよね。だから、なんかお前方言使わなくなったなって言われて、いや、そもそもなんか僕が方言使わなくなった理由としては、まあ、高専に入った時ぐらいに、まあ、アニメをめっちゃ見るようになって、まあ、理由は大きく分けて2つありますね。まあ、1つ目が、回復機能みで回復して、で、まあ、2つ目が、なんかあれなんですよ。なんかダサいじゃないですか、方言って。なんかそう思ってた時期があって、なんかダセーなーと思って、あ、剣舞はやべえな。剣舞やばくね、これ。なんか身代わりなんかマンダと組んでるガルドは毒型とかあるかもしれないなと思って、身代わりされるとめんどくさいからあくびは打たなくて、わかるかといってなんか、吠えるのもなんかちげえなと思って、相手に攻撃されるとめんどくせえ。おい、急所はい、まあ、運がいいやつが勝つんですよね、これ。これ有効急所ですけど、まあ、運がいいやつは勝つんですよ、ポケモンもね、この世界も。何の話してたっけ忘れたわ、もう。忘れちゃった。あれか。方言か、方言。そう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 。あ、なんかダサいなと思って、方言。だから、なんか意識的に、高専に入ってから使わなくなったっていうのと、あとなんか、その頃ぐらいから、アニメめちゃくちゃ見るようになって、なんかアニメってやっぱり東京ベースで作られてるから、方言とかあんま出ないじゃないですか。基本標準語で作られてるから、まあそういうのをいっぱい見てる、なおかつ、なんか周りの人と話さなくなっていった結果、なんか次第になんかその、自分の中で、福岡の方言みたいな言葉がね、なくなってってね、すべて失われた。個性殺された。日本の悪い風潮ですよ。その人に存在する個性を植え付けて、全員を均等化しようとするみたいな、その日本の悪い風潮に殺されたわ。傲慢だ。まあ、買ったくね、これ、ボルトロスで。マンダー。まあまあまあ、威嚇で、カバルドン、ああ、ニセト止まった。ありがとう、ありがとう。ありがとう、ありがとう。ケイティありがとう。呪いでカバルドンが落ちて、ちょっと今マジ、指机にぶつけた。呪いでカバ落ちて、いや、これボルトでいいんですよ、ボルトで。で、ミミッキの HP がステロ込みで半分ぐらいだから、まあ、目覚めのパワー氷を2発耐えれないんで、まあ、このボルトロス使う持ってるんで、まあ、相手のボーマンダの上から、殴ることができて、あ、突っ込んできましたね。まあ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 。なんだ、打点あるのかな？流星群とか。
あるんですかね。まあね、なんかその、なんか福岡の友達、飯食った福岡の友達にも言われたんですけど、なんかお前最近丸くなったなみたいな、言われたんですけど、まあその自覚はあって、まあ、これもなんか大きな理由の一つに、最近思んないんですよね。まあなんか、その丸くなった原因を自分に求めようとせずに、世界のせいにしようとするのが、僕の悪い癖なんですけど、まあ、最近思んなくて、一日で楽しい時間がマジで、寝る前に YouTube 見てゴロゴロする時間だけなんですけど、交際の話したら、オッケー。で、あーめんどくせえな。なんかいつもだったら、まあ、ここら辺でなんか喋るのやめて、まあ、なんか次の対戦ぐらいまでの間カットするんですけど、いや正直なんかもう、その時間すらめんどくさいっていうか、あーまあ、ここも全部使うんで、よろしくお願いします。まあ、ここ対戦ないけど、まあ、対戦興味ないやつは、ちょっとなんか1分ぐらい動画飛ばしてくれたらいい。普段、なんか僕がこういう作業をして、まあ、ここはなんか無言でね、適当にお茶でも飲みつつ、カットして、まあ、皆さんにはなんかストレスがないように、まあ、動画を、はいはい、GLAL、はい、よろしく、アップル、リンゴ、よろしくお願いします。まあ、若干、なんか陰キャ性能が入った。てか、モロバレルやばくね、これ、キノコ、相手のキノコ。こっちのパーティー炎タイプいないから、相手のモロバレル一撃で倒せるポケモンいないんだけど。これ出てくるだろ、絶対モロバレル。どうしようかな。まあ、ルカリオは刺さってますね。まあ、僕、この手のパーティーでルカリオ使うときは特殊型で使うことが多いんですけど、まあ、今回物理型でバレットパンチあるんで、相手のゲンガをしばき倒せると。まあ、カバから入るか。カバルカリオ、まあ、剣舞絡めて相手のパーティー全抜きできそうなんで、ルカリオも投げといて、足レールのがだるいんで、バケの皮で、運転できるミビックで。で、相手多分、まあ、僕のルカリオ、てか僕、ライバロリの存在を知ってる人間だったら、僕のルカリオがこの手のパーティーで使うルカリオは特殊だと仮定して動いてくると思うので、まあ、おそらくゲンガーを出してくる。うん。マジ舐めんなよ。僕が、その特殊、このギャラと組ませるルカリオを全部特殊で使ってると思うなよ。で、相手の先入観を利用せ。あ、違う、やばい。あんまりちょっと相手のことをつつきすぎない方がいいな。動画の低評価数が増える。うん。そういう、なんか、周りの視線も気にしてやっていこうと思います。カバルドム。で、相手の初手は、あ、バレルンゴか。バレルンゴ。まあまあ、これはキノコの方式から入られると思うんですけど、まあ多分いけますね。まあ、ステルストロックを前において、ちょっとダメージレースを有利に進めたいんで、まあ、ステロから入って、魔法師から入られるんですけど、まあ、眠りますね。カバルドンが。もういい。寝るわ。ああ、寝るわ。夜だし。寝るわ、もう。ああ。寝るわ。おやすみ。あ、寝ないんですけどね。この対戦が終わるまでは。で、まあ、とりあえず、ギガドレインぐらいだったら、カバの耐久があれば余裕持って、耐えれそうだなと思ったら、相手引っ込んでいきましたね。ゲインガー？たたり目か、これ。相手この立ち回り危なくね。うん。これ、カバルドンが最速置きしたら、そのゲンガー吹き飛ぶんだけど、まあ、たたり目が、まあ、結構バッコリ、カバルドンに対してダメージ入ると思うんですけど、まあ、大丈夫かな、これ。ちゃんと喋れてますかね。まあ、バッコリダメージ入るんですけど、まあ、言うてカバもそこそこ耐久あるんで、まあ、状態上たたりにでも、一発攻撃は耐えることが可能と。これ最速置きしたらマジ終わりだぞ、相手。あ、身代わりか。欲張り侍じゃん、相手。欲張り侍。ほらな、欲張り侍やめてくれよ。で、運がいいやつが勝つんですよ。ポケモンもな、この世界も。で、ゲンが大丈夫かな？過激派になってない。過激派。通報されてもおかしくない。あ、催眠打ってくるかな、これ。ワンチャンなんか相手爆死で催眠打ってくる可能性あるかもな。かわすわ。まあ、今日の俺だったらかわせる。催眠。ああ、引っ込んできた。安定思考だな。ああ、なるほど。走れぬか。あくび打てばよかったですね。うん、でも身代わりされるとめんどくさいなと思って、チキって自信打っちゃったわ。化けの皮あるミミックに下げるのはありなんですけど。まあ、もうカバいらねえから。カバ切って、ミミックで足レールの対面に研磨して、一気に崩しに行くのが、まあ、一番いいと思うんで、僕は適当に自信打ちます。ワンチャン、あ、Z 切ってくるか。Z 切ってこなかったら耐えるかなと思ったんですけど。まあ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 。いや、めんどくせえってかこれ。いや、モザイク入れないといけないからめんどくせえ。マジやめてくれよ。しかも長えし。長えし。今日の動画マジ一切カットするつもりないから、こいつの Z 技の間も喋り続けないといけないんですけど。喋り続ける、ポケモンシングルレース再生。やばいやばい。これはさすがにきつい。マジで30秒ぐらいあるから。誰だよ、この Z 技作ったやつ。さすがにストレス溜まるだろ、この長さは。なんか、アシレール Z だけやたら長いからな。ガオガエン Z とか。
ジュナイパー Z に比べて。時間一緒だったらごめんなさい。マスダに土下座するわ。お前のこと疑ってすまんて。うん、もし、だから時間比較して、いや、アシュレール Z がと、まあ、どれも Z 技の時間変わんねえぞみたいなデータが出たら、ゲームフリーク行ってマスダ、順一に土下座してくれ。あで、右蹴らして、まあ、これは研磨して終わりよ。アンコールされる可能性あるんですけど、まあ、Z 技はアンコール無効にできるので、まあ、そこまで考えても、まあ、研磨からでいいっていう。そういう考えですね。いや、ここワンチャンモロバレルに引いてくるかなと思ったけど。いや、バレルに引かれるのが一番めんどくせえかなと思ったけど。相手突っ込んできたな。ネット、やべ、燃えんな、燃えんな。ちょ、えらい。でも、ミミッキも言ってた。やっぱ、ミミッキって物理型多いから、ネットをもらう機会多いんですけど、ただ、俺のミミッキは言ってた。この前ネットで燃えた時に、ちゃんと言ってたから、俺もう二度と燃えねえからって。俺もう二度と燃えねえからって、こいつ、ロボマゾロの精神受け継いでるから。うん、ちなみに僕も、僕らライバルにもネットで炎上しねえから。ミミッキに誓う、今ここでね。で、まあ、多分、影打ち、さすがに警戒で、バレルから入ってくると思うけど、だからステルスロック入れといたら、ゴースト Z で飛ばせると思うんですけど、あ、無理かな、さすがに。でも、モノバレルってなんか耐久高いように思われがちですけど、まあ、結構耐久カツカツだから、ステルスロック入れといたら、ゴースト Z で飛ばせそうな雰囲気あるけど、どうすかね。まあ、いけなかったとしても、まあ、ラストルカリオで詰めてって、なんとかなると思うんですけど、ま、倒してくれるのが一番、でも倒さなくてもいいか。まあ、この動画多分もうこの対戦で終わるんですけど、めんどくせえから。めんどくせえからね。まあ、最近3戦ぐらい乗せてたけど、ま、ただ今日はめんどくせえから。あ、耐えられた。まあまあ、オッケー。ルカリオのね、活躍の場を作ってあげる、ちょっと、偉いミミッキですよ。このまま相手のモノバレルぶっ倒しちゃったら、まあ、ミミッキで全抜きでね、ルカリオがこの動画に一回も参上しないことになってしまうので、ちょっとそういう、あ、バレル引っ込めるんだ、ここ。ゲンガー、いやこれでもさっきも言ったけど、これ最速置きしたらあれなんだが、相手のゲンガー吹き飛んで終わるんですけど、ちょ起きろ。ああ、まあ、結局運がいいやつが勝つと、うん、宝くじ当てたやつが強い、そういうことです。ちょ起きろ。内相手の運が強いと、まあいいでしょう。身代わりは欲張りすぎない相手。身代わりは相手やってない。いや、ここ身代わりはやばいってマジで。起きろ。さすがに相手ね、欲張ってる、これは。ふざけんなよ、マジで。このクソゴミモンス。あ、違う。今のは、相手の催眠ゲンガーをクソゴミモンスって言ったんじゃなくて、いや、起きなかったミミックに対して、の発言です。はい。誤解、相手ディスではないんで、誤解しないでいただきたい。でも、催眠かわすしかない、これ。かわすしかない、もう催眠。頼む。いや、催眠かわしたら勝てる。うん。当たったら負け。頼む。まあ、ここはもう自信で。もうメガ進化なんかしなくていい。変わんねえ、メガ進化しなくて。あ、ただりめ？ちょ、オッケー。あ、あれか、相手。そう、僕のルカリオが特殊型だと思ってたら、催眠わざわざ撃つ必要ねえから、上からただりめ2発でルカリオ処理できればいいみたいな考えだろ、これ。そう、残念でしたー。で、今回のルカリオは物理型でーす。しかもここはバレットパンチからじゃなくて、地震から入ったから、最近僕がよく使ってるルカリオ、インファコメパン、地震、神速みたいな方だから、相手がワンチャンバレットパンチを警戒したい、来ない可能性。はい、落ちす。じゃあな。許されん、絶対に。固まれ。いや、相手が、自意識過剰すぎるな。いや、もしかしたら僕のこと一切知らない人かもしれない。バレパンでゲンガー吹き飛ばして、いや、バレルもステロダメ入るから、まあ、インファイトを、モロバレルに対して半減なんですけど、まあ、ルカリオのパワー上がれば、キノコぶっ飛ばせると。あの、憎き顔面。やっぱ、モロバレル、催眠は外悪なんでね。催眠は、外悪なんで、ここで、吹き飛ばして、あれ、落ち。対戦ありがとうございました。この動画上がってるかどうか不安すぎるな。あ、ちょっとね。で、ワンチャンお蔵入りとかの可能性ある。それではまた明日もよろしくお願いいたします。おやすみなさい。